沖波さなぎ、コンさなぎ。釣れるパターンだとは思うんだが、完全にさなぎコーンにはまだ単体だとなかなか入ってこないっていうのがあるんだよね。芯のあたりだろうな、今のは。大きくない。大きいよ。芯が大きいよ、これ。ちょっと、でも強すぎるな、これ。強すぎる。芯が大きいけど。気が強すぎる。長細いんじゃないかな。お、チンだった。いいね。いいサイズだ。これもう完全にこれもういっちゃったな。よっこらせ。抜きにかかってる。見える。ああ、これいかんな。正しいの買うかな。